高校総体県大会男子サッカー3回戦。シード校白の浜田と青の聖霊クリストファー、西武勢対決となった一戦。去年は3回戦敗退だった聖霊ですが、前半6分フリーキックを得ると、合わせたのは4番北村。聖霊が先制点を奪います。勢いに乗る聖霊は16分にもフリーキックのチャンス。これを8番小野が直接狙いますが、枠を捉えることができず。対する浜田は33分、18番鈴木が持ち込み、最後は10番川島、ここはゴール左へ。さらに浜田はアディショナルタイム、11番の鈴木。しかしここは聖霊ゴールキーパー原がビッグセーブ。聖霊1点リードで前半を折り返します。後半同点に追いつきたい浜田は3分に10番川島、17分にも再び川島が抜け出しますが得点ならず。最後まで1点を守り切った聖霊、浜名を下し準々決勝進出です。3回戦その他の結果です。常葉大立花が聖誠を下し、準々決勝で静岡学園と対戦します。第1シードの浜松開誠館が飛龍に勝利しベスト8進出。岩田東が大量5ゴールを奪い快勝。準々決勝で加藤学園を破った藤枝東と激突します。